期とこの教官とかと飲みに行ったりするわけよ。飲みに行くってなるとやっぱ教官って自分の上司なわけやから、上司と部下っていう立場での飲み会なわけやから、学生は気を使わなあかんわけよ、教官にね。自分たちがこう予約して店予約して、で教官が来るまでこう誰か代表が店の外に立って教官が来たら席を案内してあげるっていうね、まさにこれ気使う一例やね。でも別にそういうのは不満に思わなかったね。これ結局なんでかっていうと信頼関係があるからよね。教官っていうのはやっぱり自分たちが現場に出た時に働けるように指導してくれてるわけやから、それに対してもちろんありがたみもあったし、そうやって上司のことを思ってるからこそ気使うっていうのも別に気にならんかったっていうわけよね。だからそのさ、理不尽にキレてくる上司とかさ、あんまり自分に対してね、なんか良くない対応する上司とかに対してなんで自分が気使わなあかんねんっていう話やな。それは全然もう向こうがその気やったらこっちもそうするよってことよ。